りしやがる。こんなところで遊んでる暇ねえんだよ。わけぐらい聞かせろよ親父。匂いを嗅いでみろ匂いを。くっバカ息子。どういうこと？みんなどうしちゃったのかな。あ、冷たいな。あ、雪だ。積もったら何をしよう。雪だるまに雪投げ。それから。しな、いつもはここら辺にいるのにな。僕はここだよ。アライグマくん。何してんだボノボノ。昨日雪を見てたら動けなくなっちゃったんだ。バコ。本当だね。食べ物集めが終われば雪遊びできるんだね。食い物さえ集めときゃ親父も文句は言わねえさ。昨日だって雪の中一日中食い物探したぜ。おかげで風邪気味だってのに、あのクソ親父。まだ足らねえから今日は西の山へ集めに行き。だとクソ。シマリスくん、西の山へ一緒に行かない？西の山に食べ物集め。緊迫感が全くねえ。何をそんなに怒ってるの。ねえアライグマくん、なんでこんなところでじっとしているの。バッケロー、匂いも景色もわからねえ。風で音も聞こえねえ。こんな時はじっとしてるのが一番なんだよ。じゃあもしも吹雪が止まなかったら、僕たちここでどんどん年を取ってヨボヨボになっちゃうんだ。バカ、その前に凍ってカチンコチンになっちまってるよ。え、カチンコチン。じゃあ雪の中からしまっちゃうおじさんが現れてカチンコチンになった僕たちはしまっちゃうおじさんにどんどんしまわれちゃうんだ。はいはい、凍っちゃったらしまっちゃおうね。そんなやつはいねえって言ってんだろ。それよりもっとこっちへ来んよ。なんで。寒いからだよ。さあシマリスもこっちへ来んよ。ああ、アライグマ
マくんがとっても優しく見える。何やってんだ、ボノボノ。え？はい、こっち来いよ。でも。寒いんだから。うん。アライグマくん、アライグマくん、キュッ。アライグマちゃん、シマリスなんだかとっても眠たいの。おい、起きろ。寝たらおしまいだぞ。シマリス、起きないと。じっとしてるだけじゃ眠くなっちまうな。そうだ、ボノボノ、何か歌え。僕が？気を紛らわすんだよ。あ、しーぱー、しーぱー。おい、ボノボノ。そんなんじゃ眠くなんだろ。もっとテンポよく歌え。うん。シシーパーシーパーシシーパー。だからそんなテンポじゃ眠くなるって言ってんだろ。では今度はこのシマリスが歌うのです。くるみねんからくるみ枕におやすみよ。だから眠くなるような歌を歌うな。まったくお前らとしたら俺様が手本を見せてやる。いかん、こうなったらみんなで歌うんだ。シシーパーシシーパーシーパーシー。キャラリンキャラリンキャラリンパイ、キャラリンキャラリンキャラリンパイ。僕の名前はアライグマ、強くて利口でかっこいい。寝たやつは他のやつがぶん殴ってでも起こすってことにするしかねえな。じゃあもしアライグマくんが寝そうになったら殴ってもいいの？そうだね、寝ちまったらおしまいだからな。いや、恨みっこなしでアライグマちゃんを殴れるディースね。ならばこのシマリス寝るわけにはいかないディース。言ってるそばから寝てるんじゃねえ。寝るな、シマリス寝るな。はあ、風の音が止んだ。いけねえ、風向きが変わった。これじゃここにいるわけにはいかねえ。場所を変えるぞ。じっとしているんじゃなかったの？もっと雪を避けられる場所へ移るんだ。離れんなよ。わーい、シマリス。頑張れボノボノ、すぐだからな。早くして。このままじゃ俺たち揃って落っこっちまうぜ。なあシマリス。そうね、アライグマちゃん。すまねシマリス。ボノボノ、手を離せ。手遅れになる。早く手を離せ。いやだ、僕はこんなにいやだ。僕のためにアライグマ君とシマリス君は。ボノボノ。ボノボノちゃん。え？じったらきるちょんちょんでっぱ。こんなところで何やってんだおめえら。てめえ、また今集めサボってやがったな。自分を好きで
や噂話や人の目